さん、こんにちは、こんばんは。マイルナフティーズです。今回は、早めに、パパッとやっていきます。BGM、君の背中です。はい、まず、これですね、こちらの当たったものですね。はい、夕飯ですね。はい、提供可能です。はい。で、家族にセブンイレブンに行ってもらって、はい、行ってきてもらってですね、ウェアハウスをですね、3つ、はい、では、はい、買ってきてもらいました。もう開封しちゃったんですよね、3つとも。で、当たったのが、なっちゃんと、すーちゃんと、言ったんですね。はい。3つとも提供可能です。どれぞ、よろしくお願いします。はい。あとはですね、セブンイレブンで、これですね。カメラ持ちます。はい、クッション。はい。こちらも買ってきてもらいましたね。はい。今、家族東京に行ってるんですけども、原宿に行って、AKBショップ行くみたいなんで、もう予約取って、行ってきてもらってますね。はい。スーチャーの購入費の紹介は後日したいと思います。それでは皆さん、ありがとうございました。